こんにちは、藤田裕民です。今回は秋田市に移住してきた方々へのインタビューをお届けします。実際に移住してきた方々の生の声を聞いて秋田市暮らしのイメージをつかんでみてください。もともと秋田の湯沢市出身で、高校卒業と同時に、秋田を出ました。いつかは帰ってきたいっていうふうに思って出て行ったんです。途中イタリアの料理留学だったりを挟んで、東京で合計15年ぐらい働きました。2015年の春に娘の幼稚園の入学のタイミングで秋田に帰ってきました。知り合いのワインポーターさんだったり、あとエータンプラザに登録したり、あと友達の紹介だったりでいろいろ探したんですけども、最終的には今のこのムーリベッキーをワインインポーターさんに紹介していただきました。まあ、とても緑が綺麗だな、空気が綺麗だなっていうふうに思うのと、あとはおじいちゃんおばあちゃんが気軽に娘に声をかけてくれたりして、すごく安心できる街だなっていうふうに思います。今のレストランのテーマがスローフードっていうテーマなんです。で、食に関係したこと、生産者と消費者をつなげれるようなこととか、あとは自分で農業というか、まあ、野菜を育てたいなっていうふうに思います。ここで一生暮らすんだっていうふうに思って帰ってくると、多分逆にストレスになると思うので、まずは気軽に帰ってきて、いろいろエータープラザさんとかもお手伝いしてくれるので、すごく安心できるので、まずはこうお試しで重く考えないで帰ってきて、で馴染んでいけばいいんじゃないかなっていうふうに思います。私は秋田市出身です。仕事の転勤を機に宮城県仙台市で10年ほど暮らしていました。いつかは両親のそばで暮らしたいなとぼんやりと考えていたんですが、たまたま秋田に帰省した時にエータンプラザを利用したところ、運よく就職先が決まったので、それで戻ってきました。昔は都会での生活に憧れていたところもありました。当時は私自身が秋田での生活の中で楽しみ方をうまく見つけられなかったところもあったと思います。仙台で暮らしている時にアウトドアや登山を楽しむようになりました。秋田市に戻ってきて秋田の自然の素晴らしさに改めて感動しています。結婚して2人の子育てをするようになって、生活リズムも随分変わりました。時間の流れがゆったりとしていて、仕事と家庭の両立ができる今の暮らしにとても満足しています。妊娠中や子供と外出するときにたくさんの人が声をかけてくれたり気遣ってくれたり、人の優しさが伝わってきます。遊ぶところもたくさんあって、のびのびと子育てができる環境がとても嬉しいです。街で暮らしながら少し足を伸ばすだけで大自然と触れ合えるところです。この夏は初めて家族で登山に挑戦しました。一人で行くのも夫婦で行くのもいいですが、家族4人で行った登山は最高に楽しかったです。これからも海や山や川で家族と過ごす時間を大切にしていきたいと思います。秋田市の冬はとても寒いですが、人の心はとっても温かいです。季節の変化を肌で感じながらちょうどいい毎日を送れると思います。また長年秋田を離れていて戻ろうかなと考えている方も、ふるさとの魅力を再発見できるかもしれません。進学で上京してアルバイト先のイタリアンで厨房で働いているうちに食や農業に興味を持つようになりました。そこで農業をやりたいと思ったんですが、親戚や知り合いに農家の方がいなかったので、どうしようかなと思っていたんですけどね、そのアルバイト先のイタリアンで現在の上司と知り合って、秋田の話を聞くようになって秋田に移住することを決めました。私は出身も大学も東京です。学生時代に趣味で農業を楽しんでいましたが、
その時の畑作りの仲間の一人だった今の上司に声をかけていただいて、農業やるなら今だと思って秋田に移住してきました。ここに来る前は秋田には旅行で何度か来たことがありました。農業に従事している傍ら、生産加工流通などを手掛ける60産業界の取り組みも進めています。廃校になった中学校を利活用しながら農業と地域を結ぶ企画も行っています。農作物は手をかけた分だけ成長を見ることができるので、やりがいを感じています。また自然の中で働くことは大変なんですけれども、自分の力で生きていく勉強になっています。地域の方と子どもたちと一緒に交流もできているので、とても楽しいです。秋田の空が大きいなっていうのが第一印象でした。人も優しいですね。最初は分からないことだらけだったんですけれども、収穫した野菜を周りの農家さんがくれたり、そういう優しさが新鮮でした。秋田弁とかも分からなかったんですけれども、周りの方がレクチャーしてくれて、今は少しずつ慣れてきました。自宅周辺には病院や役所、お店などもコンパクトにまとまっていて、とても買い物もしやすいですし、暮らしやすいです。秋田市内には山も川も、ありますし、温泉もたくさんありますので、とても気に入っています。通勤時は主に車で移動しているので、ラッシュもなくてストレスも感じることなく過ごせています。やっぱり秋田市暮らしは自然が好きな方におすすめだと思います。僕は農業じゃなくても一極集中型の東京で暮らしていこうっていう考えはあまりなかったので、この先の人生を見据えながら地域の良さを発見して発信していけたらいいなと思っています。秋田は空気も美味しいですし、ご飯も美味しくて、夏は涼しくてとても快適に過ごせます。秋田の人はシャイな人もいますけれども、一度打ち解けるととても親切にしてくださって、深く付き合って行きたい方々がたくさんいて、もうとても楽しいです。以上、移住者の方々のインタビューをお届けしました。実は私もですね、秋田市に移住してきた一人なんです。私の場合は、旦那さんも同じ秋田出身なので、子供も秋田でのびのび育てたいという思いで移住を決めました。私個人的にはこれからは地方でも夢が叶う時代だと思っているので、私もその一人として地元で自分の道を自分で切り開いていく、そのチャレンジをしたいと思って移住を決めました。これからは秋田の暮らし、秋田の子育てをもっともっと楽しんで、秋田の人にもっと秋田を好きになってもらえるよう情報発信していきたいと思います。誰もが住んでよかったと思えるような町、秋田市。あなたも秋田市で暮らしませんか？